はい、東伊沢でございます。本日の動画はですね、北中城村内で GoTo イートポイントが使える対象店舗っていうのをまとめた動画になります。はい、まとめに使っている予約アプリはですね、 e パーク、ホットペッパー、レッティ、グルナビの4つのサイトから、4つのアプリから選んでおります。ちなみに重複しているお店もあるので、その点はご了承いただけると嬉しいです。すでにね、 GoTo イートポイントの付与っていうのは終了しておりますけども、まだポイントを使い切っていないという方向けにですね、北中城村内で必ず消費をしていきましょうという動画になります。はい、では早速ねまとめていきましょう。まず e パークですね。はい、 e パークはですね、イオンモール沖縄ライカムにあるくら寿司さんで使えます。はい、 e パークのポイントが余ってる方はね、ぜひぜひイオンモール沖縄ライカムさんのくら寿司で消費しましょう。僕も消費しました。はい、で次にホットペッパー。ホットペッパーですね、外食屋クジラさん、はい、景色が綺麗なお店ですね。はい、でコラボキッチンさん、はい、以前にライカムチャンネルの方でもレポートしております。で串屋物語さんですね、こちらイオンモール沖縄ライカムさん の5階にあります。はい、5階にあるお店です。美味しいです。でジャンボステーキハンズさん、こちらはですね、ちょっと予約アプリ経由ではですね、予約がなかなか取りにくいんですけども、こちらでも GoTo イートポイントが使えるので、ぜひぜひ使ってください。そしてレインボーテラス沖縄さんですね。はい、あやかりの森だった、あやかりの森の方にある、お店ですね。こちらも景色が綺麗なお店ですので、ぜひぜひ行ってもらえたらと思います。はい、で次にレッティ。はい、レッティですね。僕もレッティはですね、結構ポイントが余っててですね、僕今余ってるポイントが出てこないですが、8000ポイントぐらい余ってますどんだけヤンバルジェラート食べたんだって話なんですけど、はい、レッティさんはですね、ブルーウォーターシュリンプさん、こちらもイオンモール沖縄ライカムさんの中にあるあのお店です。こちらね、あのハワイアン、僕ハワイ大好きなんですけども、本当にねハワイの味が楽しめるお店でございます。こちらでもポイントが使えるそうですね。はい、そしてヤンバルジェラートさん、お世話になります。お世話になっております子供たちともどもね、はい、もうこっちで全部皆さん消費しましょうよ美味しいのでね。はい、ヤンバルジェラートさん、ピスタチオとマスカルポーネ覚えておいてくださいよ、これね。はい、そしてタコライスカフェキジムナーさんですね。こちらもキッズメニューが豊富なので、あのぜひぜひ行ってもらえたらと思います。はい、そしてグルナビ、一番ねあの店舗数が多いと思うんですけど、グルナビも北中城村内の飲食店で利用できるお店が多いです。はい、カフェグリーングリーンさん、はい、老舗カフェですね。はい、カフェグリーングリーンさんでも使えます。そして神戸元町ドリアさん、はい、こちらもライカムチャンネルの方でレポートいたしました。こちらでもポイント使えます。そしてコラボキッチンさん、はい、サムズカフェさん、はい、大好きなお店でございます。そしてバケットさん、こっち使えるんですね。こちらもイオンモール沖縄ライカムの中にあるあのレストランなんですけども、こっちもねあの家族でよく利用しております。はい、ロイヤルホストさんも使えます。ポイントはね沖縄ライカム店のロイヤルホストさんでも使えます。やっぱグルナビは結構ありますね。はい、ほとんどカフェグリーングリーンさんとサムズカフェさん以外はイオンモール沖縄ライカム店で、消費ができるお店なので、ぜひぜひね皆さんグルナビの GoTo イートポイントが余ってるのであれば、ぜひ利用してみてください。それぞれ予約アプリごとに、その予約をする際にポイントを利用ポイントを申し込むタイプなのか、それとも飲食後に必要なポイント分を申請するのかっていうのは、それぞれ予約アプリごとに違いがありますので、そちらはそれぞれの予約アプリで確認いただけるといいと思います。はい、本日の動画は以上となりますけれども、やっぱり子育てファミリーにとってはね、もうイオンモール沖縄ライカムさんで使うのが一番ね楽ですよ。はい、こっちが予約できなかったら、じゃああっちはどうだろうっていうふうにね比べることもできますので、一番楽でございます。はい、GoTo イートポイントはですね、実は利用期限が決まっておりまして、それぞれの予約サイトごとでね違っていたりするので、そちらは予約サイトごとに、予約アプリごとに確認をいただけるといいと思います。東さんもね、残りのポイントをね全力で北中城村で消費していきたいと思います。レッティが異次元すぎて、あと e パークも結構溜まってますね。あのくら寿司様と呼んでおります、我が家では。くら寿司様、はい、何かあったらくら寿司様に行こうって言えばね、子供たちは了承してくれるので、はい、くら寿司で使いたいと思います。はい、以上でございます。今回の動画が参考になったら、いいねを押してもらえると嬉しいです。またチャンネル登録もね、ぜひぜひよろしくお願いします。
それではまた。